ジジオジオの冠岸田エリコ作ジオジオはライオンの中でも一番強かったのですだから遠くの方でジオジオの冠がチカッと光ると誰でもこそこそ隠れてしまうのです本当はジオジオはつまらなかったのです キリンを追いかけるのもシマウマを追いかけるのも嫌になってジオジオは水の中をのぞいてみました誰かとゆっくり話してみたくなりましたおや白髪が生えてきたおや目がよく見えなくなってきたジオジオの王様 つまらなさそうですね。わたしもつまんないんです。すぐそばで灰色の鳥が言いました。だって、むっつもあったたまごがみんななくなってしまったんですよ。みっつはひょうがぬすんだんです。ふたつは蛇がのんだんです。あとひとつは、 川の中に落っことしてしまったんです。そうかい、そりゃつまらないだろうな。うむ、あっと、いいこと考えた。卵を産みたいなら、いいところがあるぞ。もっと近寄りなさい。内緒で教えるから。ほら。 俺の頭の上の冠の中ならどう思うなんていい思いつき。本当に王様そこに産んでもいいんですか灰色の鳥は嬉しくてぴょんと飛び上がりました。鳥はジオジオの頭の上に巣を作りました。鳥は 巣の中に卵を産みました。ジオジオは鳥を頭の上に乗せて歩いたのです。のっそりのっそり歩いたのです。卵の具合はどうかね具合よさそうですよ王様。夕立が来るとジオジオは 大きな木の下でじっと雨宿りします。夜になってジオジオが眠ってもひょうはそばに近寄れません。ヘビもたまごをぬすめません。たまごはみんなジオジオの頭の上にのっていたのですから。春が来てたまごはひとつひとつ 帰りましちいさなひなが7つうまれましたじおじおのあたまのうえでチッ,チッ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 となきました灰色の鳥はいいろのとりはうれしそうにいくどもえさをやりましたひなは7つともみんなげんきにそだったのです 七つの小鳥はジオジオのたてがみやしっぽにとまって泣きました。ジオジオはよく目が見えません。でもジオジオは聞いていたのです。小鳥の声をうれしそうにじっと聞いていたのです。